急な雨で、特に夏場ですよね。ゲリラ豪雨が発生して傘を何本も買った方も中にはいらっしゃるんじゃないですか。途中結果見ましょうか。都道府県ランキング、東京、日本しかないんですか。意外でした。私もっとあるものだと思ってました。正直私3、4本あります。お家に4本ぐらいあります。送信します。どうなんでしょう。そんなパクられるって、そんな減るんですね。じゃあね、6本くらいありますよね。ですよね。私もちょっと謙遜というか、ちょっと差し引いて4本にしましたけど、6本ぐらいある日もありますよ。平均して4本で、ある時はもっとありますね。会社の置き傘にしたりとかして4本にしますけど、6本とかある時ありましたよ。今はないです。出先で忘れました。あ、そうなんですか。なくしちゃうってことですね。11本あるよって方もいらっしゃいます。11本はどこに置くんですか。11本は靴箱の中とかですか。一番本数少ないの10本。本当ですか。一番低いのが山形 0.9 本。電車で寝るたびに置き忘れる。あー、これわかりますね。私もお気に入りの傘忘れてしまって悲しい記憶があります。そう、横の部分に。そうなんです。一番端に座りたいじゃないですか。でそこでこう傘かけるじゃないですか。忘れちゃうんですよね。とてもわかります。気合を入れた1本。あ、1本の方の方が多いんでしょうかね。でも割合としてはそうなんですよね。全国平均 1.7 本なんですもん。意外じゃないですか。優秀ですね皆さんね。まあ、優秀測るものではないと思うんですけど、車に4本置いてあります。あ、お車利用している方は確かに車に何本か置いてあると便利ですよね。